はい、こんにちは。今日は、前回ですかね、極小ビオラの寄せをするお届けするっていうふうに、言ってたと思うんですけど、ちょっと予定変更して時期も時期なのでもうすごい遅いんですけど、ダブルデッカーを今年もチャレンジしようと思ってます。ダブルデッカーっていうのは、ご存知の方いっぱいいらっしゃると思うんですが、こう鉢の下に球根を植えておいて、でその上に、植物を置いて、最初はその植物だけ楽しむんですけど、そこからニョキニョキっと球根の花が芽が出てきて、それを楽しむ、その変化を楽しむという、そういう寄せ植え方法です。で今回ですね、去年もたくさん3つかなダブルデッカー作ったんですけど、いろんな反省点があって、地上のものはちょっと寂しいぐらいの方が、球根が咲いた時に見栄えがいいということもあって、一応今回シンプルなダブルデッカーにしてみようと思います。はい、これが去年植えたトリプルデッカーですね。で、チューリップを背面に置いて、同じように小さい球根を、手前の方に植えました。で上はご覧の通り、こういう感じで割とゴージャスに寄せ植えをしました。はい、これが植え付けから82日後の様子ですね。チューリップが、春になって顔を出し始めました。でこれが植え付けから113日の様子です。こんな感じで完成になるんですね。で、作戦といったらなんですが、この、去年も使ったものなんですが、こちらがちっちゃい球根でクロッカスとプスキニアと、チオノドクサという、チューリップより早く咲くちっちゃなお花ですね。こちらを手前側に植えて、でこの八重咲きのチューリップは、横と後ろに植えるというような感じでいきたいと思います。で地上の植物ですけど、これはもう定番ですかね、スーパーアリッサムのフロスティーナイト、冬入りの方ですね。これが園芸店で安く売られてたので、フロスティーナイトを地上に植えるというような段取りでやっていきたいと思います。はい、で一つだけ球根植えるのに気をつけてほしいのが、チューリップはだいたい15センチぐらいですかね。そうですね、10センチから15センチぐらいなので、ここの鉢でいうと半分ぐらいのところに球根を植えます。でこちらは、説明を見ると5センチから7センチなので、この辺、この半分の半分ぐらいのところに植えるっていう、まあ、トリプルデッカーですね。1段目が、チューリップ、2段目が、ちっちゃい球根、クロッカスとかプスキニアとかチオノドクサで、地上のところにスーパーアリッサムという、そんな段取りです。はい、じゃあ早速やっていきましょう。よいしょ、はい、植えていきます。まず鉢底網を引きます。で、やっぱり三角コーナーのネットで鉢底石を入れていきます。
ちに牛乳を振るって、で今回鉢底が大きいので2個引きます。でやっぱりね、牛乳をちょっと振っておいて、ではい、こんな感じで2つにします。で正面、このデローマの印ですね。デローマの印を一応正面にしてみます。よいしょ、培養分を入れていきます。でチューリップは、これ説明が書いてあるんですけど、ちょっと読めないとは思いますが、はい、15センチぐらいの深さですね。なのでそこまでまず、土を入れていきます。では入れていきます。大体このぐらい入りました。で、こっちが手前なので、まず八重咲きチューリップですね、これを4球入れていきます。で、チューリップはこの平らな球根の平らな面がに対して左右に葉っぱを展開するので、どっちでもいいんですけど、まあ、平らな方を揃えて入れると葉っぱがきれいに揃います。こんな感じですね、はい、でこの辺りにちっちゃいこの球根、この辺に入れていきます、はい、その前に、5センチぐらい覆土します。はい、次に、クロッカスとプスキニアとリバノチカ、チオノドクサですねを入れます。でこのミックス球根面白くて、一応球根の見分け方が書いてあります。クロッカスは丸くてちょっと茶色いで、プスキニアは、丸くて白いで、チオノドクサは細長くて、白いというような、で見分けがねなかなかつかないんですよね、これまあ、なんで最終的にはノリでいけばいいかなと、はい、でこれクロッカスですね、これもクロッカスで、これもクロッカス、これもクロッカス、クロッカスが4つ、で、プスキニアがまん丸のやつだから、これとかプスキニアかな、これもそうかな、はい、これもプスキニアかな。で、最後チオノドクサ、ピンクジャイアントという品種がちょっとうまくいくかどうかわかんないですけど、まあ、こんな感じということですね。でクロッカスは背が低いので、手前にこう入れておきます。はい、でプスキニアがこんな感じで
で、清野独裁ピンクジャイアントがこんな感じです。多少ランダムでもね、いいんですけどね、あんまり揃わない方が、はい、ちょっと混じっちゃうかもしれないですけど、こんな感じでこの辺にチューリップがあって、でこの辺が、ちっちゃい、お花たちですね。でこっち、アリサムが、こんもり咲いてきて、その間からうまくするとここからちっちゃい花たちが最初に咲いて、その後チューリップが咲いてくるという、あくまでも川山用ですけど、そういう感じです。で軽く袋をして、で最後はスーパーアリサム、フロスティーナイトを入れます。でスーパーアリサムなんですけど、去年経験したんですが、冬割と遅めに植えるとですね、結構弱るんですね。で春になったらまたジャーって咲いてくるんですけど、なるべく春先咲かせたいので、あんまり根っこは触らない、ほんときっかけを作る程度にしておいてください。こんな感じですかね。一応ウォータースペースが作れるようにしておいて、で覆土していきます。これで終わりですね。はい、でちょっと寂しいように感じるんですけど、これスーパーアリサムってすごい生育旺盛でモコモコモコってこういう大株になるので、春のそうですね、3月とか下旬になってくるとドワッと一応予定では広がる予定です。バークチップも入れます。はい、これで完成です。で、次にリキダスのお水でお水を2回与えていきます。はい、じゃあお水を飲みます。排水性の確認ですね。そしたら5分ぐらいしたらもう1回水をあげます。はい、2回目のお水をあげます。はい、じゃあポットを軽く清めます。これで完成です。ちょっと寂しいみたいに見えると思うんですけど、球根の、葉っぱが出てくると、ワクワクして春を迎えられます。とっても変化に富んだ寄せ植えなので、ぜひ楽しんでみてください。はい、いかがだったでしょうか。今回は、チューリップの八重咲きチューリップ、しかもスプレー咲きのチューリップですね、それを4球後ろに入れて、手前はクロッカスとチオノドクサとプスキニア、ちっちゃい花を、配置して
企業部にスーパーアリシアムを植えたというトリプルデッカーですね。ここにチューリップ、ここにちっちゃい球根で、地上に、スーパーアリシアム、はい、春がすごい楽しみです。はい、今回、去年に引き続き、トリプルデッカーをチャレンジしてみましたが、皆さんもすごい楽しい変化のある寄せ植えなので楽しんでみてください。次回なんですけど、前回、お伝えした小輪ビオラですね、ちっちゃいビオラの苗が、いい苗が手に入ったので、それの寄せ植えをお届けしようと思います。はい、じゃあまたよろしくお願いします。チャンネル登録もしていただけると頑張ります。よろしくお願いします。じゃあまたね。あ、そうだそうだ、ごめんなさい、またねじゃなくて、クレマチスも、これから作業していきますので、それのメンテナンスとかそういうのもやっていきますし、あんまり需要はないかもしれないですけど、バラも植え替えをお届けできればなと思っていますので、新年からガツッとやっていきたいと思います。じゃあよろしく、バイバーイ。